はい、こんにちは。ケイテです。今回はね、番外編でドライングの動画を撮らせていただこうと思います。前にもね、同じような動画を撮らせてもらったんですが、結構時間が経ったんで、また改めて同じような内容の動画を撮らせていただきます。ドライングでちょっと時間かかっている方、こんな感じでね、顔を乾かす場合は、拭いたタオルでガードをしてあげると、風が当たらないんで中途半端にグリングリンになることがないです。ですので顔を乾かす場合はこんな感じで、クリップ洗濯バサミでもいいのでタオル巻いてあげると毛がクリンとしにくくなると思います。顔の場合はこんな感じでね止めてあげるとこんな感じですね。で体を乾かしてても、その風が顔に当たらないんでクリンとはなりにくいです。こんな感じですね。洗濯バサミでも全然 OK です。ちょっとドライングに時間がかかる方はこういうやり方もありますのでぜひ試してみてください。僕はもう10分そこそこで終わりますのでタオルはなしでいつもやっています。それではここからはドライングの動画になりますのでよろしくお願いいたします。やっていきます。
Crack it.